早く彼と別れてよ。あんたなんて部長の娘ってだけなんだからね。彼が本当に愛しているのは私だけなの。あんたなんて権力で彼をゲットしただけなんだから。いきなり、何ですか？一体。それはこっちのセリフよ。いきなり私からコウスケさんを奪いやがって。早く彼と別れてよ。彼は私と結婚すべきなんだから。一旦落ち着きましょう。まずはあなたが誰か教えてくれますか？コウスケのお知り合いのようですけど。しらじらしいこと。どうせ私のことは知ってるくせに。コウスケさんには私がいることを知った上で近づいたんですよね。略奪しておいてよくそんなしらじらしい態度ができるわね。大きな誤解をされているようですけど、略奪なんてしていません。それにあなたのことだって本当に何も知りません。はいはい、そういう設定ね。部長の娘だって言うのをいいことに、私から彼を奪ったくせに、何も知らないなんて清純ぶってんじゃないわよ、こんなベス。はい？あなたなんて私以下なんだからね。私の方が若いし可愛いし、コウスケさんには私の方がお似合いなんだから。それが分かったら、とっとと彼と別れてよね。すぐにコウスケさんを解放してよ、このおばさん。コウスケ、お仕事お疲れ様。退社したら聞きたいことがあるんだけど、時間作れるかな？どうした？ついさっき退社したところで、もう電車だけど。仕事終わりで疲れてるところにごめんね。ただ、ちょっと変な女性に絡まれて困っているのよ。変な女性に？今日ね、いきなり知らない女性から LINE が来たの。コウスケのことを返して、彼は私と結婚すべきなのって LINE がね。略奪しただろ、コウスケを返せって。そればっかりでね、名前を聞いても教えてくれないし困っているの。コウスケ、この女性に心当たりないかな？待って、略奪とか結婚ってなんだよそれ。そんなの俺にも心当たりがないよ。そっか。でも明らかにコウスケに片思いをしている感じだし、絶対にコウスケの近くにいる人だと思うんだよね。部長の娘の権力を使ったんだろって。私のお父さんがコウスケの部署の部長であることも知ってたし。そんなことも知っていたの？ってことはもしかして会社の人ってこと？その可能性が高いわね。どうしよう、俺分かったかも。ミスキーに LINE してきた子、もしかして俺の同僚の女の子かも。同僚の子？実は俺、月曜に会社で結婚報告をしたんだよ。美月は部長の娘さんでもあるし、部長と一緒に部署全体にさ。それなら父からも聞いているわ。部署の皆さんにお祝いしてもらったんでしょ？その日はそのまま飲み会にも誘ってもらったみたいだし。そうなんだけど、その翌日から会社を休んでる子はいるんだよね。俺の部下にあたる子で、愛子さんって言うんだけど、それからずっと無断欠勤が続いてるんだ。それでさ、その理由について少し噂があってさ、なんでも失恋のショックで休んでるみたいなんだよ。失恋のショック？あくまでもそれは噂だし、実際は何か会社関係でメンタルが疲れて休んでるかもしれないだろう。だから直属の先輩である俺は接触禁止令が出ていてさ、詳しい無断欠勤の理由とか何も知らないんだ。まず確認したいんだけど、その愛子さんって方は私よりも若い子だったりする？ああ、去年新卒で入社してきたばかりだしな。まだ20代前半じゃないかな。LINE してきた人が自分の方が若いのよって言ってたの。ってことは特徴合ってるわね。じゃあ愛子さんの失恋相手が俺ってこと？噂じゃ婚約者に裏切られたとか言ってるみたいなんだけど、もしかしてその婚約者が俺ってこと？婚約者？変な誤解だけはするなよ。もちろん浮気なんてしてないからね。彼女が勘違いするようなことを俺は一切してないから。でも、彼女が言っていたのよ。彼が愛しているのは私だけって。そんなことないない、絶対ない。俺が愛してるのは美月だけだよ。本当だから信じたよ。俺浮気なんて絶対にしてないからな。冗談よ、安心して。コウスケのことは何一つ疑ってないから。本当か？でも彼女は一方的にあなたに恋をしているよね。それも会社を休んじゃうくらい片思いをしていたなんて。しかも妻である私に別れてって連絡をしてくるくらいよ。ただの片思いとは思えないわね。
そうだな。なんかもう不気味だよな。そうね。私はもう関わりたくないんだけど、コウスケの方で愛子さんのことをどうにかできそう？ああ、彼女の連絡先も知らないしな。変に接触もできないし、彼女が出社した時に話し合うぐらいかな。そうね、それがいいわね。まだ私に LINE してきたのが愛子さんだって確定はできないし、今の段階で父に報告するのはやめておきましょう。それじゃあ彼女が出勤したら対応よろしくね。ああ、任せとけ。ちゃんと彼女にも言っておくし、今度の新婚旅行までに全部解決しておくから。頼りにしているわ。それじゃあまた後でね。今日からの新婚旅行は私が彼と楽しむわ。邪魔者のあんたは帰ってよし。今すぐ彼の前から消えなさい。え？結婚したからってそれが何よ。所詮紙一枚の関係でしょ。彼の心は私のものなんだから。コウスケさんは私のことが好きなんだからね。愛子さんですよね。彼から話を聞きました。会社の同僚で今も会社を無断欠勤し続けているそうですね。彼があなたの話がしたくてもできないって言っていましたよ。コウスケさんたら、私と話がしたいならいつでも家に来ていいのに。相変わらず奥手なんだから。は？コウスケさんから話を聞いたってことは、いかに私たちが愛し合ってるかようやく理解できたんですよね。彼の私への愛情の深さ、席を入れてるといえど負けを認めるしかないですよね。おっしゃってる意味が全くわかりませんね。彼から聞いた話は身に覚えもないのに一方的に片思いされてるという話です。コウスケはあなたと付き合ってもいなければ一度も恋心を抱いたこともないそうですよ。はあ？私の夫を好きになっていただきありがとうございます。でもすでに彼は私と入籍し、私の夫です。あなたの出る幕はありません。何が夫よ、妻ぶってんじゃないわよ。実際妻ですし。はっ、あんただって妻じゃなくて元カノよ。私が彼の正妻なの。コウスケさんはあんたと別れて私と結婚するんだから。は？コウスケさんはね、本当は私と結婚したがってるの。でも出世のために部長の娘なんかと結婚しただけなんだから。はあ、好きでもない人と結婚する羽目になってかわいそうに。でももう大丈夫。私が来た頃にはこんな邪魔な女はすぐに追い返すし、楽しい新婚旅行も私がずっと隣にいてあげるんだから。なんだか非常に自分勝手な勘違いをしていますね。私は無理やり結婚したんじゃありません。コウスケとは大学時代の同窓会で再会して、そこから交際して結婚しました。私の父が部長だったのは全くの偶然です。そんな嘘設定私が信じるとでも？コウスケさんはずっと私と付き合っていたんだから。繁忙期もきつい残業もお互い励まし合って助けてきたの。メイクボロボロの姿も二日寝てないところも見られて、時には机で二人で寝る時もあったわ。もはや私たちは夫婦並みに全てをさらけ出しているの。だから結婚しないなんておかしいの。私たちはもはや婚姻関係と言ってもおかしくないんだから。意味がわかりませんね。何度も言いますけど、コウスケはあなたと付き合っていません。そして私たちが別れることはありません。私たちの愛がわからないなんてとんだバカ女ね。そんなバカ女は彼にふさわしくないわ。とっとと帰れ。彼と新婚旅行を過ごすのはこの私よ。元カノはとっとと日本に帰れ。私たち今沖縄だけど。え？日本に帰れって沖縄も日本なんですけど、バカ女は一体どちらかしらね。あんたたち今イタリアにいるんじゃないの？え？イタリア？よくわからないけど、私たちがいるのは沖縄です。青い海、白い砂浜の沖縄に来ています。どういうこと？私が来るって分かってて急遽沖縄に変更したってこと？は？新婚旅行先は最初から沖縄の予定でしたけど。え、だって新婚旅行はイタリアでしょ。コウスケさんのデスクにイタリア雑誌があったもの。夜中会社に忍び込んで彼のデスクを調べたのよ。そしたらイタリアの旅行雑誌がたくさんあったんだから。え
勘違いさせてごめんなさいね。確かにイタリア雑誌がたくさんあったと思うわ。でもそれ、ただのピザ雑誌だから。え？愛子さんは知らないの？長年片思いをしてるのに、自称彼の婚約者なのにこんなことも知らないんだ。一体何のことよ。彼、ピザを焼くのが趣味なのよ。いつか本場に行ってみたいってイタリア雑誌を集めてはピザ特集を読むのが好きなの。何でも好きなピザ職人がいるらしくて、雑誌でずっと追いかけているのよ。そうなの？そして今回の新婚旅行は、そんな彼がどうしてもって言うから沖縄に来たの。沖縄に彼の憧れのピザ職人がお店を出したらしいのよ。その噂を聞いていた彼がどうしてもって言うから沖縄に決まったの。まったく、コウスケのピザ好きには困ったものよね。え、じゃあ私はただの勘違いでイタリアに来たってわけ？わざわざ高い飛行機代払ってきたのに、無駄したったっていうわけ？そうなるわね。わざわざお疲れ様。最悪。じゃあ次はすぐに沖縄に飛ばなきゃいけないじゃない。え、こっちに来るつもり？当たり前でしょ。なんとしても新婚旅行を邪魔してやらなきゃ。コウスケさんだってきっと私が来るのを待っているわ。その前にまずは会社でしょ。あなたこのままじゃクビになっちゃうわよ。え？会社終わりからずっと休んでいるそうじゃない。今日でもう3週間目だって聞いているわ。それが何よ。あなたに奪われた心の傷で出社できないの。私からコウスケさんを奪ったあなたが悪いんだからね。そんな言い分を会社は認めないそうよ。今日中の出社が確認できなければクビですって。このままだと明日から無職になってしまうわけだけど、いいのかしら。え？部長である父から再三出勤するように連絡があるわよね。でもそれを全部無視してるんだって。だって部長は日記あんたの父親だもん。そんな連絡無視して当然よ。あのね、父は会社の部長としてあなたに連絡しているの。その様子じゃメールよく読んでないでしょ。今日中に出勤が確認できなければクビだって通達してるはずよ。本当だ。だから早く日本に帰国したらどうかしら。こんなバカなことして明日から無職だなんて、さすがにあなたもそんなの嫌でしょ。でも今から帰国しても間に合うわけないでしょ。飛行機時間だけでも10時間以上かかるのよ。それに時差も日本の方が早く進んでるし、そんなこんなの絶対に間に合わないじゃない。ってことはもうほぼほぼクビは確定ね。明日から無職おめでとう。ふざけんな。私は大好きな人を奪われたせいで休んでいたの。なのにこんな形でクビだなんて不当解雇だわ。訴えてやる。はぁ？っていうか会社はこんな勝手にクビなんてできないんだから。きっとあんたの父親である部長の身勝手な決定よね。嫌がらせで私をクビにしたんだわ。でも残念でした。会社っていうのはそう簡単に社員をクビなんてできないの。私とコウスケさんは引き争ったってそうはいかないんだから。悪いけどクビにはできるわよ。2週間以上の無断欠勤は解雇理由になるんだから。そうなの？私も詳しくは知らないけど、父がそう言っていたわ。無断欠勤について人事に相談したら、2週間が解雇できる条件のラインだって。だから2週間以上無断欠勤が続くようならクビにしろって人事から命令があったみたい。そんな！父は2週間どころか3週間も待ってあげたのに。なのに無断欠勤を続けるんだもの。クビになっても文句は言えないわよね。待ってよ。無断だからダメなんでしょ？じゃあ今から会社に連絡するのはセーフよね。私は今イタリアですって。これからコウスケさんとの新婚旅行で沖縄に行くので、今日休みますって。電話できるもんならしてみなさいよ。あんたがいかにヤバい女かが会社中に広まるだけよ。なんですって？それじゃあこっちは彼と新婚旅行を楽しむのでこれで失礼します。なんとか出社が間に合うといいですね。愛子さん、会社をクビになってたよ。新婚旅行から帰ってきての初出勤だったけど、彼女のデスクはもう片付けられていたんだ。あら、出社が間に合わなかったのね。これで一安心だよ。さすがに自称婚約者を名乗る後輩とは仕事もしづらいし。そうね、私もこれで一安心だわ。それじゃあ今日からまたお互いに仕事頑張ろうね。新婚旅行中に溜まった仕事どんどん片付けていかないと。ちょっと待って。
実はもう一つ美月には報告があるんだ。え？実はついさっき課長に呼ばれてさ、俺イタリアに2年間の海外転勤が決まるかもしれないんだ。え、イタリアに？そうなんだよ。前から上には相談していたんだけど、ついに声がかかったんだ。それでその、もしよかったらなんだけど、美月もついてきてくれないかな。俺、美月がいてくれたらすごく心強いんだけど。もちろんついていくわ。早速会社に相談してくるわ。リモートワークでどうにか対応できないか上司に相談してくるよ。ありがとう美月。もし二人でイタリアに行けたら毎週本場のピザを食べような。それに憧れのピザ職人に会える。ああ、今から楽しみだよ。浮かれるのもいいけど、仕事でイタリアに行くってことを忘れないでよね。もちろんだよ。でもなんか複雑ね。まるで愛子さんと入れ違いみたいだわ。いや、あの子のことだから椅子まだイタリアにいたりして。それはないから安心しなよ。愛子さん会社をクビになった後は沖縄に行ったみたいだし。え、沖縄に？沖縄の俺たちが行ったピザ屋さんで働いてるらしいんだ。俺のことをまだ諦めていないっぽくてさ、そこで俺好みのピザを作れるようになるんだって働き始めたみたい。なんて執念なの。でもあの沖縄のお店、本場の有名シェフの名前を語っただけの三流ピザ屋さんだったしな。あそこで修行されても俺の胃袋はつかめないんだよな。そうね、あそこのお店ものすごくまずかったものね。まあでも俺たちイタリアに行くし、彼女は沖縄だし、これでもう二度と会うことはないだろう。安心して飛び立てるぜ。そうね、まずはイタリア生活を楽しみましょう。そしてしばらくして私とコウスケはイタリアへと旅立ちました。現地での仕事や時差のある日本とはリモートワークはそれなりに大変ですが、コウスケは楽しそうに本場のピザを食べ歩きしているのを見るととても嬉しいです。一方愛子さんはというと、今もピザ屋さんで修行中だそうです。でももうコウスケのことは忘れてしまったのか、今観光客に一目惚れしては勝手にピザを無料にしてお店の人に怒られたり、一目惚れしたお客さんの宿泊先にまでついて行ったりと、相変わらずの暴走っぷりなんだそうです。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がスカッとした方は高評価ボタンを、それ以外の方は下のコメント欄でご意見をお聞かせください。チャンネル登録もよろしくお願いします。あなたの評価やコメントが今後の励みになります。また他にもあなたをスカッとさせられる動画がたくさんありますので、当チャンネル内の動画をぜひご覧になってくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。緑のネタ帳でした。